ある人を誘致したんですけども、パカ君です、よろしくお願いします。入ってみたいサークルとかありますか？バレーツールとか面白そうですよ。人とコミュニケーションとなんも好きじゃないんで、反対側まで移動するのが目立つんで綺麗なんで、この入り口サイド、まあ、テストですね。よく YouTube 始めましたね。YouTube はなんで始めたんですか？もともと全然やるつもりなかったんですけど、途中で別の大学に行きたくなって。入ってからですか？入ってから、はい。で、移るためにいろいろこう一人で勉強してたんですけど、うん、それが結局試験落ちちゃって、うん、大学になんか一緒に授業受けるような人もいなかったんで、暇になっちゃったんで、こう YouTube やりました。編入試験受けたってことですか？あ、そうです、そうです、はい。でも僕とほぼ一緒ですね。仮面浪人にしてて、ね、僕失敗しちゃって YouTube 始めたので。失敗してから YouTube やる人多いかもしれない。多いですね、はい。なんで YouTube になったんですか？それは一人で何もこう必要なくできるものが YouTube だったっていうのが大きい。スーツくんの動画とか見て、ね、はい、なんかそういうずっと喋りながら動画撮るの面白いなっていうのを思ったりします。パーカー君今めっちゃトーク力あるじゃないですか。それって後天的に身についたんですか？かちっちゃい頃からブツブツ一人で言ってるタイプだった？あ、多分そうですね。ブツブツ一人で言ってるタイプなんで、頭の中でずっと喋ってるんで、うん、口の筋肉弱いんで滑舌めちゃくちゃ悪い。あ、追いついてないんだ、頭と口が。はい、それはずっと幼稚園とか小学校から中学校とか全部ですか？中学くらいからだんだんこう陰気になり始めたんで、陰気じゃないですよ全然。自分の頭の中の喋るのが増えてきたっていう。なるほど、はい。パーカー君中学校の時とか高校の時どんなキャラだったんですか？中学校はクラス3人くらいで端っこに集まってる中の一人みたいな、うん、めちゃめちゃ想像できるわ。高校のクラスではどういうキャラだったんですか？全然何のキャラもない普通の人間みたいな。将来どうしようとかってあります？次大学4年ですよね、はい。働くのはもちろん働くんで、うん、はい、何の職業に就こうかなっていうのはまだ未知ではありますけど、僕ら今就活チャンネルやってるので、はい、視聴者も聞きたいと思うんですけど、はい、就職はします？就職はすると思います。マジ？しない方がいいよ絶対。いや、なんか広い意味での就職か。そうです、なんか YouTube とかは生かせたら生かしたいなっていう思いもありますけど、全て自分でやるっていうのは意外と向いてないんで。あ、そうなんですね、はい。なんかどっか入って細々とやっていくのか。どういう職種に就きたいとかってありますか？せっかく YouTube とかやってるんで、映像系のなんかとかもすごい興味あったりとか、はい、映像制作会社とかですか？とか、はい。今までやってきた自分のある知識を使えるようなところがなんかいいかなって思います。確かに。逆になんかおすすめあります？僕に。企業に属しない方がいいなとは思いますね。大企業とか多分向いてないんで、ベンチャー企業みたいなところの方が。じゃあベンチャー企業めっちゃ働かなきゃいけないんですか？じゃあダメです。大企業のホワイト企業に働きながら、副業で YouTube をやるっていうのが、まあ、一番いいんじゃないですかね。でも絶対 YouTube 一本でやってもいい気がしますけどね。 YouTube 一本だと作る動画なくなっちゃうんで。どういう人になりたいとかってあるんですか？面接みたいになってますけど。でも人に何かしら影響を与えられるような人にはなりたいなと。どういう影響ですか？何でもいいんですけど、僕の動画見てあざ笑われるとかでもいいんですけど、うん、自分の作ったものに対してこう反応してもらえるようなのがなんかやってたのやりがいあるんだなって。ちなみにそれはパーカー君自身が出る以外でもいいんですか？むしろ全然人前に出るような人間じゃないんで僕。いや何を言ってるんですか。じゃあそれは結構いろんな職種でも当てはまりそうですね。今後そのキャリアを歩む上で他者と働くっていうことも就職ってなった時に必要じゃないですか、はい、ってそこはやっていこうと思ってるんですか？むしろ仕事で一緒に働くってなったら友達関係よりドライな関係なんで、うんうん、になんかちょっとはいいですね。あ、割り切ってね、はい、メリットデメリットがちゃんとあった方がいいってことですね。はい、こういう人と働きたいとかはありますか？優しい人と働きたいですね。怒らない人と。怒らない。失敗したら怒られるのは当然なんですけど、はい、理不尽に怒らない人とか、はい、こういう人以外っていう考え方ですね。かもしれない、はい。でもそれだと意外といけそうですね、どこでも。そう。じゃあ金沢にせっかく今日来てもらってるということで、金沢大学のイメージを聞いてもいいですか？あ、はい。全然金沢大学あんまり知らなかったんですけど、でも来てみてすごい思ったより広くて飽きないだろうなっていうのは思う。あ、確かに。ちなみにパーカー君って今忙しいと思うんですけど、一日のスケジュールってどんな感じなんですか？何もない時は朝起きて出かけるかってなったら、スタバに行って、うん、呼んで帰ってくるみたいな。いや、でもそれ言うて 2,3 時間じゃないですか？はい。で、どんな動画作るかなと思ったり、編集してることが多いかもしれない。編集1本にどれぐらいかけるんですか？
総時間は4時間ぐらいで収まるんですけど、めっちゃダラダラするんで3日ぐらいやったりとかしますね。あ、1本の動画ね、はい、それ以外は何されるんですか？最近塾で働いてたりとかもして、うんうん、それは結構やってます。週何ぐらいでは働いてるんですか？週2くらいですね。あ、はい、めちゃめちゃあのホワイトな働き方してる。最近見てる YouTube とかあります？一番ハマってるのは、はじめまして松尾ですって。あ、めっちゃ面白いですよね。あれずっと見てます。授業のスタイルとかってやっぱ国立大学って変わらないですよね、言うて。あ、そうかもしれないですね。実験とかも結構あって。え、忙しくないですか意外と授業？大学って暇みたいな情報めっちゃ出てきたんですけど、全然追われてますね。いや、そうっすよね。YouTube やりながらいけるもんなんですか？いや、もう全然やばいです。単位を取れないくせに YouTube も全然出してないっていう。え、でも意外と3日3日ぐらい投稿しません？そうですね、はい。結婚とか考えたりします？でも考えはしないですけど、うん、したくないとかっていうこともないです。なんでそんな周りくどい言い方なんですか？結婚だって、その彼女がいなかったら考えたりしない。何歳ぐらいで結婚したいとかってありますか？そのキャリアプランというか。遅すぎるとあれなんで、早め早めがいいですけど。どれぐらいの速さですか？20代後半とかがいいんじゃないですか？でも言うてあと3年とか5年後じゃないですか。あ、はい、意外とすぐですよね。あ、じゃあ無理ですね。そんなことそんなことないです。こういう人と結婚したいとかはありますか？はい、僕めっちゃミスするんでしょうもない。お、あ、怒らない人がいいですね。いや、もう全員よ、それは。優しくて自分のことを、はい、愛してくれる人だったんだけど。あ、まあ、確かに好きになられたら好きになる説はありますよね。はい、就活生の方にも通ずるなと思うんですけど、自分のことを分かるために気をつけてたこととかってありますか？自分のやりたいことをやるためにあんまり人とつるまないとかっていうのは結構意外と良かったのかもしれないですね。確かにね。え、それいつぐらいから気づいたんですか？高校卒業して大学入るぐらいですね。はい、親にずっと大学は多分友達ができないよってずっと言ってたんですけど、うん、はい、それが実現しました。実現したんです。1年後ぐらいには進路もまた変わってるかもしれないし、やりたいこととかも変わってる可能性高いですしね。そうですね、はい、来年あたりね、また楽しみにしていただけたらなというふうに思います。ということで、ありがとうございました。